私が仕事でも使っているのは無印の iPad です。パソコンにつなぐときも接続も調整も必要ないので、すぐにイラストを描くことができます。ナビにもなりますし、動画も音楽も作れちゃいます。絵描きの自分が便利だなぁと。こんにちは。イラストレーターのののまろです。今回はプロイラストレーターの目線で iPad をおすすめするポイントについてお話ししたいと思います。皆さんはデジタル絵を描く道具としてどんなものをお使いでしょうか？液タブレットやペンタブレットをお使いの方が多いのではないでしょうか？マウスだけという方、スマートフォンにスタイラスペンで描いておられる方、オールアナログで描いてスキャンという方もいらっしゃるかもしれません。私がこのチャンネルで描いているイラストはほとんど iPad で描いています。それを以前絵描きの友人に言ったところ、iPad で描いてんの？ってちょっとびっくりされました。いや、待ってください。自分はいくつかの液タブ、板タブを使ってみて、それでも iPad があまりにも良すぎるので、これを使っています。iPad なんて iPhone が大きくなっただけでしょ？本当にちゃんとした絵が描けるの？と思った方もいらっしゃると思います。それから iPad Pro じゃないと絵が描けないんでしょ？値段が高くて導入しづらいよと思った方もいらっしゃるかもしれません。そんなことはありません。私が仕事でも使っているのは無印の iPad です。Apple Pencil にはワコムペン風のグリップをつけています。通常のタブレットとの比較もしながら解説していきたいと思いますので、自分のこの熱意が皆さんに伝わったら嬉しいなと思います。それではこの動画に説得力を与えるために実際に iPad でお絵描きをしながら解説していきたいと思います。まず iPad を使って絵を描くメリットをお話ししたいと思います。1、単体でイラストが描ける。2、機械音痴でもめんどくさくない。3、Mac と接続すると液タブに変身。4、画面が非常に綺麗で輝度が高い。おまけ、イラストを描かない時も使える。こちらのお話をしていきたいと思います。内容は全て理解しなくても iPad でイラスト制作環境を作りたいなって思っている方には必ず役に立ったと思える動画になっていますので、最後までご覧になっていただけると嬉しいです。一つ目のメリットは単体でイラストが描けることです。 iPad は単体でイラスト制作デバイスとして使えます。家で描いている描き心地をそのままに外に持ち出すことができます。プロクリエイト、アイビスペイント、クリップスタジオなどの対応ソフトも増えてきています。またクラウドに保存したりエアドロップで送ったりするとパソコンとのデータ共有も簡単にできます。タッチでの拡大縮小、回転ジェスチャーも可能です。 iPad で写真を撮影してそのままトレースするという使い方もできます。 iPad だとたくさんのアクセサリーがありますので、外出先でもいろんな組み合わせができます。また iPad は iPhone と操作が同じなので、持っている方でしたら新しく操作を覚える必要がないというのも良い点です。まとめると、作業環境をそのまま外に持ち出すことができるというのが一つ目のメリットです。自分は案出しのラフを描くときとか、作業に行き詰まってもう描けないってなったときに気分転換のために iPad を持って近所のカフェに行って作業したりしています。では2つ目の機械音痴でもめんどくさくないのお話です。普通に液タブを導入すると準備が結構大変です。 USB だけで接続できるものもありますが、液タブは映像とペンの信号と電源をつながないと動きません。コンセント開けたり、ドライバーが必要だったり、ペンの位置を調整したり、液晶の色味を調整したりと思ったよりやることが多いです。iPad は単体で使う場合はもちろん接続はいりませんが、パソコンにつなぐときも接続も調整も必要ないので、すぐにイラストを描くことができます。次の項でお話しいたしますね。では3つ目、Mac につなぐと液タブに変身です。Mac を持っていれば iPad を液タブとして使えます。現状で Mac でしか動かないソフトウェアを iPad で扱えるのが一番のメリットです。
データの整理がしやすい点も大きいですね。実際に容量の大きい PSD データなどは iPad 単体では扱えないこともあるので、Mac につないで作業をすると安定して作業ができます。処理も Mac 側で行うのでとても早いです。現在 iPad の性能がとても高くなってきているので、今後 iPad で使えるデータと Mac で使えるデータの垣根はなくなっていくんではないかなと思います。Mac の大きな画面は2枚目のモニターとして使えるので、ナビゲーターを出しておいて全体を引きで見たり、資料を見たりしながらも作業スペースを広く使うことができます。私は左手デバイスにセルシスのタブメイトを使っているのですが、パソコンだとこういった左手デバイスの選択肢が広がります。指で拡大縮小、回転などのジェスチャーも可能です。液タブで大変なのがパソコンの接続だったりするんですが、 iPad と Mac をつなぐときは配線する必要はありません。無線で接続できます。ライトニングケーブルを Mac につないだ方が電池の減りを気にしなくて良くなりますし、接続も安定しますので、私は有線でつないでいます。次に4つ目の画面が非常に綺麗で輝度が高いです。私が iPad を使う最大の理由の一つなのですが、すごく発色が綺麗です。素直です。iPad はどの製品もディスプレイの品質が本当に高くて、さらに出荷される段階である程度発色の調整が終わっています。液タブだと色の調整を自分でしなくてはならないのですが、 iPad は調整が必要ありません。実際に他の液タブやタブレットと比べてみても発色の豊かさが本当に違います。解像度が高くて非常に明るいディスプレイが搭載されているのも iPad の特徴です。では最後におまけのイラスト以外にも使えるです。こちらを皆さんご存知かなと思います。 iPad はイラスト制作もできるデバイスです。イラストを描いていない時でも他のことに使えるのですごくお得感がありますね。 iPhone でできることを大画面で全てできます。中身は iPhone と同じで電池の持ちが非常にいいです。文章作成、LINE、ゲーム、ネットで調べ物、ナビにもなりますし、動画も音楽も作れちゃいます。絵描きの自分が便利だなぁと思う使い方をちょっと紹介いたしますと、まずゴロゴロしながら iPad で資料を集めたり、こういう YouTube の原稿を書いたりして、本格的に作業に取り掛かるときにクラウドで Mac と共有して使っています。またちょっとした打ち合わせや業界の方とのお食事に行った際に、さっとこの大きな画面でポートフォリオをお見せすることができます。イラストを描くために iPad が欲しいという方でも、イラストは勉強や仕事の合間に描くだけだから高価なお絵描きツールを買うのはちょっとという方にとっても、イラスト以外に使えるというメリットは大きいんじゃないかなと思います。以上、 iPad を使って絵を描くメリットについてお話しいたしました。1、単体でイラストが描ける。2、機械音痴でもめんどくさくない。3、Mac と接続すると液タブに変身。4、画面が非常に綺麗で輝度が高い。おまけ、イラストを描かない時も使える。最後に少しデメリットもお話しいたします。画面が約11インチから13インチしかない。iPad は3種類しかないので、24インチとか32インチのような大画面のものは今のところありません。液タブは現在海外製も合わせてものすごい種類があります。 iPad はほとんどの電気屋さんに置いてありますので、実際どのくらいのサイズなのか試してみてください。替えのペン先も500円とちょっと値が張ります。替えのペン先はツルツルの画面なのでほとんど減らないのですが、ペーパーライクフィルムを貼って使うとかなり削れるので、ハードに絵を描く方は注意です。またペンを浮かせてるとポインタが出てきません。慣れるまで難しいのと、スポイトツールなど一部のツールが使いにくいなと感じる時があります。また Mac でしか液タブとして使えません。残念ですが iPad は Mac でしか液タブとして使えません。Windows でもサブディスプレイとしては使えますが、液タブとして使う方法はありません。
ですが、これから環境を揃えようとか Mac 使ってますという方はぜひ iPad でお絵かきすることをお勧めします。以上 iPad のデメリットでした。先ほどお伝えした通り iPad はほとんどの電気屋さんに置いてあります。液タブは都会の電気屋さんならサンプルで置いてあるところもありますが、そのような店舗も少ないのでなかなか試すことはできないですよね。でも iPad はある程度地方の電気屋さんでも試すことができます。実際に使ってみて書き心地やサイズ感を確認した上で購入を検討することができます。ぜひ書き心地を試してみてください。自分はメインのツールとして使っていてかなり満足しているんですが、画面の小ささがやや気になっているので iPad の新商品やプロに注目して購入を検討しています。絵が完成しました。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。このチャンネルではこのようにお絵描きツールの紹介やメイキングなどを投稿していますので、よろしければチャンネル登録や高評価お願いいたします。以上、ののまろでした。